豪快な技が飛び出す視覚障害者柔道。視覚のハンデをなくすために組んでからスタートするこの競技は、投げ技が多く一本が生まれやすいスポーツです。この競技で今大きな期待を集めているのが、女子57キロ級の三輪純子選手。高校時代インターハイ出場経験もある三輪選手、大学1年生の時にかかった病気の影響で視野の中央部分が見えません。視覚に頼れない分、組み手から相手を感じ、長年培った感覚で技に入るといいます。絶妙のタイミングで懐に入り、得意の背負い投げ。三輪選手は全日本視覚障害者柔道大会2年連続で優勝。そして今大きな目標に向けて突き進んでいます。それはリオパラリンピックに出場することです。普段の三輪選手は所属会社の企画部広報グループに所属。弱視のハンデを補いながら多岐にわたる業務を行っています。そして午後2時過ぎには練習場所へ移動。競技に対する会社のフォロー体制に大きな感謝を持っています。贅沢なぐらい恵まれた環境にいると思っているので、しっかり恩返しができるようにしたいなと思います。練習はウェイトトレーニングを含め週6回、健常者の選手たちとともに厳しいトレーニングを積んでいます。しかし去年出場した2つの国際大会でパラリンピック出場に届くような満足のいく結果を出すことができなかったのです。今まで通りの柔道をしようと思っていたら、やっぱり世界では通用しないなと思って、スピード感とか、あとは相手を崩す時の工夫とか、そういったところを練習したいなと思って。世界ではまだまだ力不足。得意の投げ技を生かすためには相手を崩すことが必要だと、足技に磨きをかけています。三輪選手を指導する鮫島先生は、不器用な部分があるから、ちょっと技術の習得などには時間がかかるんですけれども、それでも集中力高く練習していくような努力型の選手です。リオパラリンピックに出場するためには2月と5月の国際大会に出場し、結果を残すことが必要。簡単なことではありませんが、パラリンピック出場に強い気持ちを持っています。パラリンピックは私の中では本当に夢の舞台だと思っていて、大好きな柔道でそういった大きい大会の場に立ちたいという思いと、あとは本当にたくさんの方に応援して支えていただいているので、そういった方々に恩返しができる場所ではないかなと思っていて、しっかり出場を目指して頑張りたいなと思っています。感謝の気持ちを力に変えて、夢のリオパラリンピックへ勝負の年に挑みます。優勝する気でいかないと勝つのは難しいと思って、優勝を目標に頑張ります。